探したぞ美穂。もっと屋敷の近くをうろうろしてると思ってたんだが。なるほど、黄泉の案内があんならこんな場所まで来れるわな。私たちもできるなら乱暴な真似はしたくねえ。一緒に来い美穂。お願いします美穂さん。でないと勇気と明姉様があなたを切ってでも連れて行かないといけません。都市の被害を減らすってことには賛成だよ。でも北上さんたちがやってることはきっと間違ってる。誠姉様が間違えないことを勇気は知っています。美穂さんにも誠姉様を信じてほしいです。どっちにしろお前はもう知っちまった。元の場所には戻れねえよ。私は調査隊のみんなを信じてます。そうだな。調査隊ならお前のことをハブったりしねえだろうな。金山姫をどうにかしようと必死こくだろうけど、それだけだ。お前たちに金山姫の覚醒は止められねえ。それができるのはきっとまこっちゃんだけだぞ。それはずっと協力しろとは言わねえし、うちの派閥に入れとも言わねえ。金山姫が落ち着くまでだ。代わりに実験を手伝えって言うんですよね。そうだ。私はな、お前のこと買ってんだよ。まこっちゃんの命令でずっと見てたからな。え？知らなかったろ。初めて会ったのはショッピングモールだったが、その前からお前のことは知ってた。お前のダチにお前のことを聞いたりもした。だからお前がどういうやつかは知ってるつもりだ。私たちに協力しねえだろうことも本当はうすうす分かってた。無駄だって分かっててどうして？言ったろ、お前のことを気に入っちまったんだよ。だから今回だけは曲がってくれ。悪いようにはしねえ。まこっちゃんも私たちも全力を尽くす。金山姫のことも何とかしてやるし、玉寄りの失敗だってきっと起こさせねえようにする。だから美穂のまこっちゃんに力を貸してくれ。ごめんなさい。そうか。まこっちゃんのためなら私は何だってやる。勇気、美穂のを連れて帰るぞ。遠慮はいらねえ。はい、勇気も明姉様と同じ気持ちです。お前とやり合うのはショッピングモールの時以来だな。あの時と同じだと思わないでください。同じだ。金山姫を使わなきゃお前は私に勝てねえよ。使います。怖いけど本当は使いたくなんてないけど、みんなのところに帰るためなら。何あれ。体を荒玉が覆っている。いや、それとも人体の荒玉か。これが北上派がやってるっていう実験の結果。あれは玉寄りの失敗。誰よあんなの連れてきたの。おいおい、なんか敵さんも引いてるぞ。あいつらの仲間じゃねえのかよ。誠、あなたは一体何をしているの？制御はできないけど戦力としては使えるわ。こいつと一緒に侵入者たちを倒す。
今8万力使ってました。使っていたようには見えませんでしたね。しかし8万力なしでこの力は明らかに人間が出せるものでは。さすがの私もあれと打ち合うのは勘弁ですね。でもそんなの体の方が耐えられるはずは。まだ平気そうだぜ。厄介ですね。どう対応すべきか。瀬戸父、相手の情報も少なすぎるし、極力戦闘は避けたいけど。はあ。おい、悠長なこと言ってらんねえぞ。知恵さん、迎撃します。ミリア、戦闘指揮をお願い。わかりました。脅威となる敵はあの一体だけだ。他の土地たちを先に殲滅し、あの一体に総力を集中する。攻撃は正面から受けるな。攻撃終わりの隙をつけ。来るぞ。まだ倒れないの？こういう場面、ゾンビ映画とかで見たことあるような気がする。そんな軽口が叩けるならまだまだ余裕があるようですね。余裕というか、軽口でも言ってないとこんな状態のトジと戦うのは気がめいっちゃいますよ。そうね。確かにこれは醜悪極まるね。この声は。なんでお姉さんたちこんなところにいるの？特務警備隊ですか。あなたたちも朝倉美穂の件で動いているというわけではないですよね。ああ、僕たちは僕たちの事情でここにいる。だからって見て見ぬふりをするほど薄情でもないよ。読み。はい。この荒玉の後をついていってください。その先に朝倉さんがいます。行け。この場は僕たちに任せるといい。というかむしろ邪魔。あんなの私とマキお姉さんにかかれば余裕だよ。ミリア。わかりました。ここは任せます。ああ、賢明な判断だ。行け。あとはあのお姉さんをやっつけるだけだね。あんな姿だが相手はトジだ。大丈夫か夢。分かってるよ。前にモクサと戦った時みたいにやりすぎたりしないから。それならいい。さあ制圧するぞ。さつき読みの荒玉の進行方向はお屋敷とは逆ですね。美穂ちゃん、こんな山の中にいたんですね。案内がなかったら合流できなかったかも。ほのちゃん多分逃げてますよね。ということは結構まずい状況だったりするんでしょうか。北上派と敵対したと見て間違いないでしょう。何が起きその結果に至ったのかまでは分かりませんが、状況は決して良くない。案外道に迷っただけだったりしてな。こんな山の中だ。スマホが通じなくてもおかしくねえだろ。それが一番平和ですね。ですがそれでは北上派のあの警戒の意味がわからなくなる。だよな。めんどくせえ。
美穂ちゃん、急ぎましょう。少しでも早く合流するわ。あれ？荒玉の動きが止まった？ここで待ってればいいってことなのかな？もう一体？美穂ちゃん。え？よかった。無事だったのね。こんなに汚れて、怪我はない？ちーね。それに、みんなも、これ夢？こんな山の中に、みんながいるわけ。おいおい、こんな山ん中にまで来てやったのに、夢の中はねえだろう。けどま、みほっちらしいか。これは間違いなく美穂ちゃん。夢じゃないよ。迎えに来たよ、ほのちゃん。本当におい、なんでいきなり泣いてんだよ。泣くよ。だって東北のこんな山の中で一人だし、北上さんの土地を追いかけてくるのに歌手清光の力は使えないし。頑張ったね、美穂ちゃん。私の胸に飛び込んできて。ゆい。何やってんだお前ら。なあ清香。ほのちゃん、よかったよ。お前も泣くのかよ。泣きますよ。朝倉美穂の無事でよかった。ミルヤさん、ごめんなさい、美穂ちゃん。私、誠が今あんなことになってるなんて知らなくて。違うよチーネ。私がチーネとミルヤさんの話をちゃんと聞かなかったのが悪いんだよ。朝倉美穂の。私、調子に乗ってた。あの力で強くなって。ごめんなさい、チーネ、ミルヤさん。あなただけが悪いわけじゃない。私と瀬戸内千恵も、あなたの悩みに寄り添っていなかった。私もミルヤも、歌手清光さえどうにかできればって。美穂ちゃんは、ずっと悩んでたのに。歌手清光の、私の力の正体、北上さんに教えてもらったよ。私の力は、歌手清光の力じゃなかったんだ。私は、それは帰ってから聞かせてください。今は、お帰りなさい。朝倉美穂の。いや、迎えに来といてお帰りはおかしくねえか？そうでしょうか。私は、お帰りでいいような気がします。なら、私は小吹さん側につきます。今回は敵同士だね、清香ちゃん。いや、別にどっちでもいいぜ。ちょっと疑問に思っただけだし。裏切られた！はい。ふざけるのはそこまで。気を抜くにはまだ早いわ。どうしたの？美穂ちゃん。なんか、帰ってきたんだなって思った。ただいま、みんな！とどめ！ちょっと頑丈でパワーあるけど、それだけだね。大したことないじゃん。あ、逃げた！待て！
待つのはお前の方だ。人んちの庭でやってくれたな。稲子明と鳥羽勇気か。親衛隊。いや、今は特務警備隊か。ま、どっちでもいいか。アキラ。ん？おう、久しぶりだな、ヨミ。いろいろあったみてえだが、元気そうでよかったわ。北上さんはお元気ですか？元気だぜ。会ってくか？いえ。アキラ姉様、敵との会話は控えてください。敵前、つば九郎夢の前です。会ったことあったっけ？覚えてないってことは弱かったってことだと思うけど。これが初対面です。ですが、知っています。あなたがモクさんに何をしたのか。ユキ、今のお前じゃつば九郎夢には勝てねえぞ。お言葉ですが姉様、姉様は勝てる相手にしか勝負を仕掛けませんか？違いますよね。こりゃ一本取られたな。そういうの嫌いじゃないぜ、ユキ。ユキは姉様の背中を見てきましたから。勝てないとしても喧嘩を売っていきます。いいよ、相手になってあげる。ほいっと。私の勝ちだね。名前なんだっけ？勇気は鳥羽勇気です。いつでも相手になるから、私に勝てると思ったら勝負しに来ていいよ、お姉さん。これで残るは君だけだ。やっぱ強いな、お前たちは。稲子明、研究は放棄しろ。君たちがやっていることを刀剣類管理局として看過できない。笑わせるぜ。自分たちがやってたことは棚にあげて、私たちを糾弾すんのかよ。過ちを犯した者として、同じ過ちを犯そうとしている者に忠告しているんだ。おいヨミ、お前は指導マキみたいなこと言わねえよな。私も特務警備隊の一員です。そうか。ま、仕方ねえか。お互い立場がある。大切なもんの優先順位も違う。勇気、引くぞ。はい。逃げたか。追いますか？いや、やめておこう。ここは北上のテリトリーだ。深追いは危険を伴う。あの二人も大体実力は分かったし、まあいっか。とにかく戻ってゆかり様と茜様に報告だな。思った以上に北上の者たちは危険なことをしているようだ。すまねえ、まこっちゃん。美穂のやつを逃しちまった。勇気も力になれませんでした。いえ、私の方こそごめんなさい。アキラちゃんとユウキちゃんに嫌な役割を押し付けてしまって、アキラちゃんもユウキちゃんも朝倉さんのことを気に入っていたんでしょう。それなのに私はあなたたちに彼女と戦うことを強いてしまった。強制されたわけじゃねえよ。私は自分の意思でやったんだ。勇気もです。誠姉様が気に病むことはありません。ありがとうございます、二人とも。私はいつも
アキラちゃんとユウキちゃんに支えられてばかりです。本来なら北上家当主である私がもっとしっかりしないといけないのに。なあ、まこっちゃん。私がまこっちゃんに協力してるのは、別に、まこっちゃんが北上家当主だからじゃねえぞ。まこっちゃんがまこっちゃんだからだ。私の幼馴染でマブダチのまこっちゃんだから、協力してんだよ。マブダチが困ってたら全力で助ける。当然のことじゃねえか。その通りですよ。ユウキだってまこと姉様を助けます。アキラちゃん、ユウキちゃん。まこっちゃんだってそうだろ。私やユウキが困ってたら、どんなことをしても力になろうとするだろ。ええ、当然です。だったら同じだ。私たちはガキの頃から何をする時でも3人一緒に力を合わせてきただろ。今回だって私はマブダチの力になりたいんだよ。ユウキの力もいくらでも使ってください、まこと姉様。ユウキたちは3人で一つです。そうでしたね。これからも頼みます、二人とも。さてと、締めっぽい話はここまでにしようぜ。ミホノブを追ってる途中、また失敗した玉寄り杜氏を見つけた。そいつは捕まえて保護しておいたぜ。そうでしたか。ありがとうございます。北上の古い幹部の人たちめ、今度焼きを入れてやりましょう。お前、どこからそんな言葉覚えてきた？アキラ姉様からですよ。ユウキちゃんの口調がアキラちゃんに少しずつ似ていっているのかもしれませんね。マジか。おい、ユウキ。私の口調は真似る必要ねえぞ。ユウキも真似ているつもりはないのですが、自然と映ってしまいました。はあ、まあ、いっか。つかよ。玉寄りを失敗した杜氏。もう何人目だ。幹部どもはお互い口裏合わせて、誰がやったのかを隠してやがるから、犯人を見つけることもできねえ。実験に使われた彼女たちをいつまでもあのままにしておくわけにはいきません。必ず直してあげなければ。あいつらを治療するためにも玉寄りの技術を上げないといけねえな。猶予はありません。玉寄り杜氏の成功例を1体でも作りデータを取らなければ、朝倉さんの協力が望めない以上、私が玉寄りの被験体になります。まこと姉様が？愛宕と北上は源流をたどれば同じ血脈。朝倉さんほどではありませんが、私にも玉寄りの適性はあります。けど失敗する確率が高いだろう。ええ、もちろん承知の上です。ですが、このまま座していても実験の犠牲となった杜氏たちも救えません。成功のためにはリスクを取るべき時があります。それがまさに今なのです。わかりました。